おはようございます。今日は9月の25日水曜日です。ここは静岡県の静岡市後ろにありますな、静鉄っていうのかな、乗ったことないですけど、静岡鉄道の新静岡駅のある駅ビルです。今日ですね、朝起きてみたらば NHK から国民を守る党の立花さんからの私に対して連絡をいただいておりまして、それに対してどのように対応するかというのは、うちの会社でもね、みんなで考えていたりとか、それから朝ですね、本当は富士山を見に行こうと思ってたんですよ。今日静岡市内はご覧のようにね、雲一つない青空というわけですんで、これは三保の松原、富士山がよく見える世界遺産の松原、そこからも富士山がよく見えるに違いない。しかし念のためやっぱりちゃんと調べようと思ってですね、調査をして、ライブカメラで確認をしたところ、富士山は雲がたっぷりかかっていて全く見えないという状態でしたんで、それはやめることになりまして、それなどあり、また本日もゆっくりとしたスタートになっておりますが、今このね、ベンチでこうのんびりとこう座って時間を潰しているわけですけども、後ろにありますこの駅ビルで、入店の予約をしてあります。ですね、これですね、爽やか新静岡瀬戸場店と書いてあるんですが、この9番の予約ですけれども、26番までの番号札を引けば、この後ろで、ハンバーグをちょっと食べることができるということになっているんですが、爽やかというハンバーグ屋さん、皆さんご存知ですか？静岡県内限定のローカル、チェーンファミレスみたいなやつですが、私も行ったことがないんですが、何でもあまりにも極端な人気があるとかで、ゴールデンウィークの時には8時間待ち、9時間待ち、頭おかしいですね、大丈夫かなと思いますが、そういう長蛇の行列を達成したこともあるところだそうです。8時間待ちって朝の8時に行ったら夕方の4時にようやく食べるってことでしょ。どうかしてますよね。で、まだ朝の10時48分、そんぐらいなんで、あともうちょっと、7、8分ぐらいしたらですね、店の前に行けば食べられるのかなと思います。本日の目的地は現段階で横浜としております。静岡県を東に進み、どこに寄るかはまだ決めかねていますが、ハンバーグを食べながら考えます。しかし途中沼津に寄る予定です。人気アニメラブライブ、ラブライブサンシャインかな、その聖地として知られているんだそうで、私もアニメを見たことはありませんが、聖地巡礼をしてみようと思っております。静岡もターミナル、駅と繁華街が非常に近いんで助かります。新静岡駅と静岡駅周辺はちょっと離れてますけどね。静岡駅よりも新静岡駅、静岡鉄道の駅の方が栄えているようです。さっきの店のすぐ裏に家康が晩年を過ごした駿府城もありました。これは駅前の銅像、家康の幼少時代、その奥にはおじいさんになった家康の像。でもあれ結構ね、小さい、もうちょっと大きく作ってもいいんじゃないかなってぐらいに小さいですよ。今日はもうすでになんだかんだ午後になってしまいましたが、ぼちぼちこれから出発。今日はもう横浜までですからね、そんなに距離もありません。これから先しばらくはのんびりした行程になるでしょう。こいこいこい、すいませんでした。到着した沼津市は富士山も見えて海も美しく、気候もまあ割といい方で、リゾート市としても知られますし、また東海道の交通の要衝としても昔から栄えたところです。東海道53次宿場の一つ沼津宿もここにありました。最近は沼津市は残念ながら人の減少が相次ぎ、経済の状況もあまり良くはなっていないそうです。昔あったデパートもなくなってしまいました。しかしそんな沼津市ですが、最近人気アニメラブライブサンシャインの舞台にも取り上げられ、勢いをその点では増しつつあるようです。これがそのラブライブサンシャインですが、ラブライブっていうアニメがもともとあって、それを知ってたんですけど、ラブライブというアニメとラブライブサンシャインは全く別なんだそうです。多分続編として主人公も全部一新した別シリーズとして作ったんだと思いますがね。先ほどお伝えした通り、この沼津市は人口も減っておりますので、この中にある架空の女子校、そこの定員割れが相次ぎ、ついにもう人が入ってこなくなったので、来年から統廃合と、そういった危機に瀕したそうです。私もこのアニメ見たことはないんですが、でその、高校の統廃合を廃止、それを避けるために、アイドル活動をして高校を賑わせようという趣旨で、やっているのがこのラブライブサンシャインだそうでして、これがそのラブライブサンシャインとこっちが同じなのかちょっと分かんないんですけど、これが特にその沼津を舞台にしたもの。その舞台の地であるここは至る所にラブライブ関連の装飾がなされているし、これは実際には何かを意図した広告ポスターのようです。これか、このサービスエリアね、駿河湾沼津サービスエリアが今ラブライブサンシャインとコラボレーションをした飾り付けで相当にぎわっているようです。
また沼津駅の名物あじ寿司を売っているこのお弁当屋さん、私もよく行くんですが、そこにもこんなにぬいぐるみなんかが置いてあるな。近頃ではアニメという趣味がかなり広がりを見せているし、それに伴ってアニメオタクという人も非常に多くなってきましたので、沼津市街の観光の活性化にラブライブは大いに活用されているようです。沼津ね、ラブライブ観光をやろうという構想は前からあったんですけども、まあ、何分私もわからないもんで、観光案内所に行ってね、聞いてきましたよ。で、こんなパンフレットももらってね、そしたら案内所の人のね、着てる服がもうここにラブライブサンシャインってあって、あ、もう本当にここはラブライブの街になったんだなという感じがしますね。あの、私は鉄道マニアですので、鉄道唱歌ってね、明治時代の歌だと、沼津の海に聞こえたる、さとは牛伏が入道と、ここら辺はね、あの昔あの沼津観光で私もあの行ったことはあるんですが、まあ、そんぐらいですね。あのこれなんですが、あのこれも結構ね、この沼津駅から結構離れた、まあ、こういう海沿いのエリアをもともとアニメの舞台としているそうで、まあ、それはそうですよね。あの街中のところであのこんな大都会の中の高校がさすがに統廃合になるとかいうのはちょっと設定としておかしいですから、まあ、この辺りなんだろう。でそうするとあのアニメオタクの人たちもみんなこの海沿いの方に行ってしまって、沼津の街中にお金を落とさないという問題があったんだそうです。だからこの沼津市としても考えまして、そういった実際にアニメで出た舞台だけではなく、この沼津市全体をラブライブで彩ることによって、街全体にそういったアニメオタクの人に来てもらおうと、そのような考えでやってるそう。だからこれはね、マンホール、まあ、今から見に行きますけども、また今回はね、アニメを私自身見たことがないのに聖地巡礼をするというちょっとわけのわかんない状態になってるんですが、あの沼津駅南口周辺はこのように紹介されてます。ここにね、実際の写真と合わせてこう出してくれてるわけですけど、まあ、私にとっては使い慣れた沼津駅舎にしか見えないんですが、多分逆にね、アニメでずっと見ていた人が初めてここに来ると、ああ本当にあのアニメの光景と同じだとこう感動するんでしょうね。それはするだろうと思いますよ。で、駅前のレンタカー屋ですが、日産レンタカー、ここもね、これがあの一番目の前に出てるんですが、ナンバーを見る限りこれワーナンバーになってますんで、多分普通に貸し出し対象の車なんだと思いますけどね、これを借りられる、まあそれもまた面白いし、お店にもまたさもなんかね、ラブライブのショップみたいな感じでフィギュアが並んだり、こんなポスターみたいなの貼ったりしてますが、もう相当これ目当てで来る人が多いんでしょうね。そういう人には嬉しいもてなしでしょう。本来は多分あっちの車をお客さんに貸し出してるんだと思いますが、あのこういうのが借りられますよって多分アピールのためにこれだけ別の場所に止めてあるんだと思われます。このレンタカーのすぐ横にはまたこんな建物があって、これね、アクアっていうのがなんかこのアニメの中での、 あのこの高校生たちが組んだ、アイドルグループの名前らしいんですが、あのその世界をイメージしたようなカフェがあるとか、まあ後で行ってみようと思います。アニメの中には2つ水族館が出ているようで、マリンパーク、それから水戸シーパラダイスとありますけれども、これが両方ともアニメに登場したもんだから、アニメオタクの人たちが訪れるスポットにもなってるんだそうで、売り上げがね、あの倍だか3倍だかものすごいような増え方をしているそうですが、そんなわけで分かりやすいようにこう行き先も飾ってあります。まあ、これ本当ね、ラブライブ観光するにはあのこれ以上ないぐらいに整えられてるだろうなと私は感じました。でもね、本当にいろんなところにアニメキャラクターが置いてあるから、なんか私全然別にラブライブ興味ないんですけど、そんな私でも見てて楽しいですよ結構。あ、この車なんかこう運転してるよとかね、多分これ好きな人は相当面白いだろうな。もう一回言いますけど、私もこう至る所、あそこにもね、こう、あ、ここにもラブライブはいっぱいあるって、これ幸せなことじゃないですか。また駅周辺を適当にぶらっと歩いてるだけでもね、ぽい人がたくさんいるんですよ。まあだいたい見た目とかね、あの持ち物とか見ればアニメマニアかどうかっていうのは分かるわけですけども、それだけこんな平日、今日もう完全に平日ですからね、そんな時でも来てるっていうのは大きな効果が上がってるんじゃないですか。実際の茨城県の大洗でガールズ&パンツァーってアニメのね、相当経済効果が上がってるなんていうニュースを私も前に見ました。で、沼津市内のなんか装飾の中心部はこの仲見世商店街だということですが、確かに見るとすごい両脇にずらずらずらと上りが、これはすごいね、驚くべきことだ。で、ここはま基本的にアニメには登場はしていないんだそうです。まあ、もしかしたらあの私が調べた情報よりも後にここが舞台となってあのアニメに登場したことがあるかもしれないですが、どちらかといえば沼津市街がこの町に来てほしい、お金を落としてほしいということで開発をしたところでも、それはかなり徹底しているように思われます。例えばこれですが、下水のマンホールですけれど、裏所と書いてあるのは、これはあのアニメの舞台というか、あのアニメに出てくる架空の高校の校章だそうです。右下には著作権の表記、2017年プロジェクトラブライブサンシャイン。
主要メンバーはこの9名だそうですが、このような、ね、マンホールの上は、つまり自動車とか自転車とかが通常通過する場合がありますので、必ずしも綺麗ということはなく、たまにそのタイヤの跡などで汚れている場合もあります。よくね、それがネットでうわ汚しやがってみたいな、こう批判されているのをツイッターなどで見かけることがありますね。あとこれをこう踏みつける人なんかもいるそうですけど、それでネットに、ね、そういうのを書き込んで炎上などと、いろいろとアニメに関する話題はネット上ほど書きません。またアニメの制作側としてもこの沼津市に対してそれなりの配慮を見せていると思われるのもありまして、実はね、最初は沼津市は全然アニメの中に市街地は登場してなかったらしいんですが、沼津市がこのような観光開発の取り組みをするようになってから、結構街中で、これちょうどこの仲見世商店街のようですけどね、そこにその後でアニメ側から登場させるようになったりとか、配慮していると思われる事例が目立つようです。でも今もちょうどね、このマンホールのすぐ脇をおじさんたちが歩いてるのを見たんですが、ビジネスマンのようでしたけど、何の気なしにね、この上をこう歩いてこう通過していきましたんで、普通の人にとってはただのマンホールですから、気づかずに踏みつけられちゃうって場合もあるでしょう。その点はマニアオタクの方もね、理解した方がいいのかもしれません。で、全然直接は関係ないんですけど、ちょうどね、私と校庭が似たように被っているアニメオタクっぽいおじさんがいまして、写真撮ってたんで見たら、おーすごいな、このおじさんもね、目の付けどころがいいようですが、6チャンネルです。金曜夜7時から放送、ウルトラマンレオ、ウルトラシリーズ第7弾、すごいぞ、これは1970年代のポスターだよな。このボンカレーとかね、放浪看板みたいな、このメンソレータブ、世界の家庭薬。へー。また当然グッズもたくさん売ってるわけでして、これは沼津駅で買った水、駅のキオスクで売ってました。こういうのあるよなと思って買ったんですけど、あ、違うキャラクターマンだね。でもね、こっち見たら自動販売機でも販売、なかなか自販機でも扱うっていうのは珍しいと思います。どのキャラクターのやつが出るかっていうのはちゃんと、これね、お宅の人には重要なことだと思いますけども、ちゃんとそれが、中身は同じ水なんですけれども、分けて出るようにちゃんと配慮されてるんだな。駅周辺はこんな感じですが、あとはね、各店舗、昔風の商店街にあるお店が多いですが、その中にもポスターとかフィギュアとかたくさん飾り付けをして、街全体で雰囲気を高めるのに協力をしているようです。そうするとね、それぞれのお店の中に入って、フィギュアとかポスターを見ながらまたお食事をすると、ラブライブの街を味わう、そういった楽しみ方ができると思いますので、これもまた戦略的にやってるんでしょうね。でもこの商店街自体の雰囲気もかなり素晴らしいけどな。多分汚れて話題になるマンホールってのはこういうやつだと思うんですけどね、残念ながら綺麗ですけれど、確かに黒いのが通ってますが、ある程度は仕方ありません。で、これ商店街側ももしかしたらそういうのが起こらないようにとマンホールを守ろうとしているのか、こんな感じで、マンホールの目の前に上りとかね、こんな風にね、またやっぱりすぐ上り場だとマンホールの距離が近いようです。よく見るとこの場所で夜間にダンスの練習をされる皆様へ上り旗の移動禁止とありますが、それによれば一応防犯カメラがここで作動してますよっていうのをアピールするために、この上りが移動されないよってことになってるんでしょうけど、この張り紙のおかげで本当に移動されてないんであれば、マンホールの保護にも間接的に作用しているでしょう。だからね、こういう風に車が通るようなところでは通常の沼津市仕様のマンホールになってるんですよね。これも綺麗ですが、本当にいろんなお店でね、演出しようと頑張ってられます。服屋さんのショーケースの外から見ると、さすが充実してるなと思うんですけど、ホノルルにね、免税店があってルイ・ヴィトンの店とかいっぱいあるのと同じように、アニメとかがいっぱい集まるところにはアニメイトがあります。私、アニメイトってのは一回も行ったことがないんですけど、アニメ関連のグッズを売ってる店ってことでいいんですよね。ちょっと冷やかしで入ってみようかな。この本屋さん自体もラブライブの中で登場したそうで、階段の踊り場に特設コーナーがあります。街全体の取り組みであるスタンプラリー、これがね、かなり好評なようで、これのミソはいろんなこういう店舗の中にスタンプを設置しているということなんだそうです。そのことによって、沼津の観光しに来た人にお店の中まで入ってもらって、そのお店ごとを元気にする、そういう作戦なんでしょうね。このパネルも圧巻だ。アニメ見たことないけど、でもなんかウォーって感じで、これ写真撮りたくなりますよ、こんな風に並んでたら。なるほどな。
でこの本屋の中で缶バッジの販売もしておりまして、これですね、まあ、こういうあのキャラクターの一人、この人の名前はここには書いてないみたいなんですが、まあ、詳しい方は分かるでしょう。なんかこういうやつをね、あの全てのキャラクター分沼津市内のいろんなところで販売しておりまして、1個300円、これね舐めちゃいけませんよ。こういうやつかなり人気を博すそうでして、まあ、私も普段鉄道とか乗っててね、アニメオタクの人結構見ますから、あの缶バッジをカバンにジャラジャラくっつけるみたいな人いっぱいいるんですけども、あのこれでね沼津市内もう今年の1月の時点で売り始めてから累計の売り上げは1億円だそうです。本当に沼津市とアニメ制作側の関係が良好なんですね。これこんな風にこうサインがよく見たら、バスのその車両自体に直でやってるみたいですよ。これ近頃経済としてはもう下向きになっているこの沼津市ですが、強力な武器を一つ手に入れました。このラブライブがあれば沼津の観光は一つ柱を、ずっと持ち続けることができるでしょう。これはな長い長いコッペパンでして、あのお腹減ってる時なんかね、これ一個食べればお腹いっぱいになりますよ。値段もそれほど高くありません。150円ぐらい。はい、もしもし、もしもし、立花さんですか。あの突然さっきあのお電話いたしましたけれども、あの私いわゆるあのスーツと申しまして、はい、あのツイッターでですね、あのお返事をいただきましたが、はい、あのサンライズのあの信頼券とそれから議員会館にお伺いする件で、ありがとうございます。いいんですか、いただいても。はい、ありがとうございます。それからね、もう一つおやつに食べるのはこれです。ランチパックの卵味、こちらは正金 TV のおすすめ食べ物となっております。静岡県はね、もうちょっと富士山が見えればいろいろやりようもあったんですけれども、まあ、残念ながらちょっと割と駆け足での観光になりましたが、うちのチャンネルでの紹介の機会は非常に多いので、また次をお楽しみください。熱海より東海道本線の管轄は JR 東海から JR 東日本に変わりました。15両の長い編成を連ねる列車、これを見るだけでも壮観です。東京に住んでいるとね、この15両がいかにすごいものであるかってことを気づかなかったですが、この旅を見せて、ね、あんだけこう電車がゾロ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 続いてる、グリーン車も2つもついてるという時点で、やっぱりこう全然違う、すごい長いホームを見てください。この湯河原より神奈川県にも入っています。私の通っている大学が神奈川県にあることから、うちのチャンネルのホームグラウンドにもなっております。この県は名物はみかん、他海の幸、かまぼこや干物、お刺身なども有名で、また特にいろんなところに温泉があることも知られています。湯河原もその中の一つ、湯河原温泉は神奈川県民にはかなりよく親しまれている温泉地と言えるでしょう。まあ、そんな偉そうなこと言いながらね、私は湯河原温泉に行ったことはないんですけど、でもなんか私のイメージする湯河原駅ってのはもうちょっと古くて無機質な駅舎だったと思いましたが、随分観光地化されてね、綺麗になりました。隣の熱海温泉は大温泉ですが、まあ、この湯河原温泉はどちらかといえばひなびた温泉街的なものが並ぶようなところなんじゃないかな。でも駅の目の前にこんな風に無料の温泉、お湯が湧いているのは熱海と同じです。熱海はあれは実は塩素の消毒なんですよね。滝の響きが涼しい、ここが湯河原温泉。こういうところにはだいたい絵になるような役がおります。水飲みに来たのかな、何か物色してるようですね。こういうこう仕草が可愛い鳥でございます。アオサギ、おお、おおって言われるほどのことはやってないと思いますけど。
本当に涼しくていいですね。やっぱこういう水が流れてるところからこう来るね、冷気みたいなのは違います。まあ、これをなんかこうよく分かってない人にマイナスイオンって、あ、マイナスイオンだーみたいなこう言う人もいいんですけど、まあ、単純にこれはあの川の滝が涼しいだけですからね。こんな看板があってね、湯河原の226事件、226事件の起こったその日に政治家がここで静養していたらしくてですね、その静養していた人もまたここで東京と同時にここで暗殺をされたらしいんですけれども、まあ、ここにこう史跡226事件って書いてあるんですが、この湯河原は結構政治家の別荘地としても人気ですよね。最近では東京の公用車でね、あの ここに通っていて問題になったあの舛添都知事のこともあるし、それからお隣の熱海もやっぱり明治時代からあの政治家の静養地が多かったんで、日本の電話の光た黎明期、まあ、最初から古くから電話があったのが熱海だとかね、この辺は結構そういう政治的な絡みも強いようです。通常であれば、まあ、普通に入る温泉、日帰りなどを利用して次の目的地横浜へ行くんですけれども、今日私が入るのは足湯です。足湯ですがただではありません。この湯河原にあるドッポの湯という温泉施設は、まあ、割と珍しい有料の足湯施設です。まあ、大体足湯って無料なんですけどね、1人300円でいろんなタイプの足湯があり、それを楽しむことができるという場所です。なんか入場料は300円らしいんですけど、入るとこんな風にスリッパが入ってるんで、サンダルか、これで自分の靴と履き替えて、よし、自分の靴は返却式のやつにこう入れとくと。様々多様な効能のある足湯だといいます。こちらは腸と鼻に効果があります。蓄膿症、花粉症、便秘等の腹一般に有効です。それに足をつけるだけでいいっていうのがすごいな。相当効果てきめんなんでしょうね。はい、行きますよ。ああもうお腹のあらゆる塊が全てにして一瞬で解放され、また全ての花粉症も治りましたね今。あ、すごい、わかるかな。ちょっとここがねこういう風にこんもりとしてるんですけども、ここにこう足を乗っけるとツボの刺激になるそうです。あ、このようなわけで、全ての鼻炎と、腸の病気は完全に解消されます。こちらにございますのは平成の泉。この泉は心穏やかになる和みの泉です。イライラ神経系の病に効果があります。いやもう最近ねうちのチャンネルに送られてくるアンチコメントも随分増えましてね、あんながこう失礼なことばっか来てこうタダで見てるくせぶっ殺してやる。あ、死んだ方がいい。心が穏やかになります。いやみんながね思ったことを自由に発言できる社会は素晴らしい。あー、いい湯だ。こちらにですね、このようにこうポツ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 とこういろんな小さな突起がありまして、これの上に足を置いてその上に立つことによって、強力に刺激をするというものです。ちょっとなこっちの方が大将。次はこちら飛行の湯。この泉は肌の若返り、口に関することに効果があります。皆さんのご存知の通り、この私の口臭のひどさたるや、あまりに目もですねやられるほどの強烈なものがありまして、草木もすべて確かれる、そんなところでございます。これですね、ただいまもうすべて口はリフレッシュされまして、クリアクリーン。この辺りの植物たちが喜びの声を上げているのが皆さんにも聞こえてくるはずです。足芯、つまり足の裏の中心部に等間隔の丸い突起で刺激する。ここにですね、こう丸い突起がたくさん並んでるんですけど、まあ、展示ブロックのあの丸いやつみたいな感じですよね。これはね、意外とこう適度な心地よさ、横にスライドさせるのもいいでしょう。ここ結構温度が厚めていいな。こちら、飛骨の泉は体内の内分泌と代謝異常、そして骨、関節、足に効果があります。もうなんか現時点で結構な刺激なんですけども、私はですね、トイレばっかりいつも行ってまして、最近ね困ってるんです。もうなんか30分に1回ぐらいトイレ行くようになっちゃって、多分夏の盛りの水分補給のペースでずっと毎日水飲んでるからね、それで多分水飲みすぎなんだと思うんですけども、もうトイレが頻尿でひどいことになってるんですが、これでもう大丈夫です。もうみんなね心配してくれるんですよ、私があんまりにもトイレばっかりって言うからね。大丈夫みたいなことで、ただ頻尿なだけなんですけどね、お腹壊してるんだとみんな勘違いするみたいな。
ちなみにこのサンダル方式なんですけど、これ結構ね画期的でして、ザバリと上がってそのまま足を拭くことなく、これを履いて、そして次に移ることができる、これいいですね。そうじゃないとね、人はタオルがいくらあっても足りませんから。こちらの縦札を読み上げますと、天の力と大地の力を集めたこの地はこの大流血から強い木となり噴出してきます。ここからね、天の力とね大地の力がね両方とも今噴出してるんですよ。ここにね、私が今天から集めた神の力も、混ぜておきましたんでね、さらに、効果のある穴となったでしょう。次はこちら、思考の泉。この泉は優しい気持ちを取り戻し、心を和らげ幸せな気持ちになれる効果があります。 NHK をぶっ壊す、 NHK をぶっ壊す、 NHK をぶっ壊す、 NHK を、いや、 NHK の受信料のこともね問題だし、みんなで考えていかなきゃいけないことだけども、なるべく落ち着いてみんながいい気持ちになれる、そんな結果が生まれたらいいな。ちなみにNHK から国民を守る党の立花さんとですね、連絡を取りまして、別になんかその政治的な話とか、また向こうの N 国党の宣伝とか一切するつもりないんですけど、今度ちょっと会うことになったもんでし、議員会館に招いていただいたんで、単純に議員会館とはどんなところなのかなと、貴重な機会だから、あさってかな、東京の会でね見学してこようと思います。ただ別にもう一回言いますけど、別になんかあの人に利用されるとかね、そういうことはないですからね。もうちょっと言っとくか、逆に向こうとしてもなんかその議員とかとあんま絡んで動画撮ったりとかすると、スーツさんのねこう影響も、影響っていうかこう周りからこう言われたりとか、動画運営にも影響出ちゃうだろうから、そういうのは全然求めませんからっていうふうに立花さんからも言ってもらってますので、全然気にしないでください、その点は。こちらは肝木の泉、肝臓と目に効果がありますということですが、なんかね目がよく見えるようになったんですけど、確かによく見てみるとね、あそこの崖の裏、今透視能力も手に入れましたが、なんか女の人がね、温泉の脱衣所で着替えてるのが見えますよ。よく見える。今度ね、こちらにございますのは喜びの湯。この湯は楽しく思わず笑ってしまう場所です。笑いは体全体を癒します。早速靴を脱ぎ捨てて、水がこうコンコンと湧いてる。普通になんかこういう感じで、多分全部同じようなお湯だと思うんですけど、楽しくて面白かったですけど、ここはなんか下がこう石になってなくて、こんなこう普通のカタカタなんですね。これ変わってますよ。まあまあこんな感じでいいかな。もう結構時間ギリギリですから、ザブリと上がって、これいいんだよな、こんな風に水浸しにしちゃって。全身の体調が素晴らしく良くなったところで、ちょうど6時、ここは6時で閉まります。日付表でございます。走行中の両替は大変。日が落ちるのも早くなりましたね。今の時刻まだ6時半です。湯河原駅は列車の本数大体15分に1本ぐらいかな、まあある方15分から20分に1本、大体そんなイメージです。いや、もう東海道線のね列車、やっぱこの時間の東京行きでも混むんですよね。そういうわけでちょっと列車の景色を映すのはまあ難しかったんですが、大船に着きました。ここは鎌倉市。横浜市中心部へのアクセスには東海道線の横浜駅を使うより大船で乗り換えて京浜東北根岸線を使うのが便利です。関内、桜木町、石川町、そのあたりが横浜の政治経済の中心でもあるし、観光の中心でもあります。さて、ここは大学に通っているときはよく来たんですけどね、懐かしい桜木町駅。ここが桜木町駅です。日本の鉄道発祥の地の一つともされています。もともと日本の歴史で鉄道が新橋、横浜で開通しましたみたいに言うときのですね、横浜駅というのはこの桜木町駅でした。ここの方が横浜の中心部に近いんですね。今の横浜駅周辺は現在でこそ栄えていますが、一昔前は割と何にもなく、東海道線と根岸線や地下鉄線などとの乗り換え駅として栄え始めた、そういった場所です。この桜木町はどちらかというと江戸時代ぐらいの、神奈川港というのかな、横浜の港
港、それに端を発する、町でありまして、もともとですねこの駅前に、こんな横浜の中心地という割には随分広大なスペースが空いている、これはもともとここに広大な、横浜港のスペース、鉄道用地がここにビャーッと線路だらけになってですね、また港からあの船に積み出してとか忙しくやっていたんですが、その敷地も、まあ、あの前世紀ほどは使われなくなりましたので、特に鉄道用地はトラック輸送に大きく置き換えられましたので、このような空き地となり、その跡地に建てられたものが、横浜みなとみらい21地区となっているわけです。特にこのランドマークタワーは文字通り横浜のランドマークとして機能しています。上層階はオフィスビル、さらに上の方は横浜、なんだロイヤルパークホテル、私もね、2回ぐらい確か泊まったかと思います。いいホテルですよ。そしてその下、この動く歩道を使って、ランドマークタワーの麓まで行くわけですが、なんかねラグビーワールドカップのせいで変なものができて、なんだこれ、あんなこうエスカレーターの目の前に邪魔じゃないですかね、あれいつもあそこ通るんですけど、あんなもんあったら困りますよ。この京浜東北線という都会的な路線にも実は貨物列車が走っているのですが、これもまた横浜京浜工業地帯、その発展を物語っています。いや発展を物語っているというか、まあ、やっぱ工業地帯なんでね、あの工場とか港とかそういうのいろいろ近くて便利なわけですけど、当然そういうところでは石油が必要になるので、まあ、横浜のにぎわいに欠かせないものが続々運び込まれているというわけです。でただ桜木町のみなとみらい側はもうあまりにも高級エリアすぎまして、安いものってのはほとんどありません。コメダコーヒーくらいじゃないかな。横浜で仕事を終えた、まあ、人たちサラリーマンとかが居酒屋に集まるような場所がこの野毛です。そんなに私の好きな場所ではありませんが、お手頃な値段で物が手に入るはずです。横浜という土地柄、視聴者の人ともたくさんすれ違います。で、あの私が行こうと思ったのはですね、美味しいと情報を知れていた食べログ話題のお店、この家系ラーメンだったんですけども、残念ながらなんか閉店してるらしい。最近ねこのパターンが実は多いんですよね。長らくのご愛顧誠にありがとうございました。今日は私も家に帰りますんで宿泊費は多少節約できます。実は今日の予算は6900円しかなく、猫の動画があんまり再生されなかったことが原因なんですが、しかしそれでも問題はありません。帰る前の夕飯はここゴルメンっていうのは、これもね横浜の限定のメニューだそうですが、ゴルゴ13みたいなやつですけどね、本店が横浜にあるらしい。横浜の、名だたる名物家系ラーメンを出す店だそうです。本当はさっきのところ行く予定だったんだけどね。じゃあね、あの今日はこれまでです。これで動画は終わり、あのまた明日は横浜からスタートなんですが、今日どこに泊まるのかって言いましたかね。そう、あの家帰りますんで、あの家までの交通費を表示すると、あの自分が今どこで生活してるのかってバレる危険性があるので、あの、まあ、ここから家まではですね、あの500円より安い値段で行けるんですけども、まあ、とりあえずあの今回はあの500円ということでします。だから片道の交通費は500円で計算しますんで、また明日ですね、あの横浜から動画再生するときは、そこで交通費500円を計上し、宿泊費は0と、今回はそれに救われました。また明日どうもありがとうございます。